来たる12月24日、日没と同時に、我々は百鬼夜行を行う。地獄絵像を描きたくなければ、死力を尽くして止めに来い。思う存分、呪い合おうじゃないか。凄まじいね。これが特級過剰音量、折本里香の全容か。里香と雄太は大人になったら結婚するの。約束だよ。ええ、乙骨雄太は呪術高専で預かります。無理だよ僕。乙骨、お前マジで何しに来たんだ呪術高専によ。僕は誰かと関わりたい、誰かに必要とされて生きてていいって死が欲しいんだ。頑張れ雄太。僕は呪術高専で里香ちゃんの呪いを解きます。